皆さんこんにちは。こんにちはなのだ。オーサンダー戦闘記録の106回目になります。よろしくお願いします。どほどに頑張るのだ。早速マップと車両の紹介です。マップは近郊採掘場の東側スタート、3拠点制の戦闘で BR は 9.3 から 8.3 でボトム戦場となっています。初動は AB 間で敵車両を待ち伏せしたいと思います。続いて車両の紹介。今回乗っていくのはこちら。ソ連のランク5 BR8.0 駆逐戦車オブジェクト120タランです。 8.0、 今回 9.3 トップだよね。スーパーボトムなのだ。確かにスーパーボトムですが、正直このタランには些細な問題気にする必要はありません。152mm 砲で分からせるまでです。結局パワークレーンなのだ。わざわざ 8.0 で組む必要なんてないのです。で、タランの話ですが、1960年代当時、ソ連は T55 や T10 が使用する鉄鋼弾では、M60 やチーフ10の装甲を貫徹できないという結論に至ったんです。して、ソ連はその問題を解決するために115mm から 130mm の新型砲の開発をすることになります。その中のプロジェクトの一つがこのタランというわけなんですね。結果的に 125mm 滑降砲の開発によりタランは採用されることはありませんでした。次はゲーム内スペックの話。装甲と機動性は説明するまでもないと思うので詳しく話しませんが、装甲はペラペラ、機動性良好って感じになります。ですが重要なのは攻撃面です。この 152mm 砲は砲身長だけで 9m あり、全長は 10m にもなるライフル砲で APDSFS、ヒート FS、HE の3種類が使用できます。APDSFS の初速は 1710m/秒で最大貫徹力は 405mm と高く、撃破できない車両はいないと思います。装備には自動装填装置がついていて、装填時間は10秒と 152mm 砲としては非常に速いです。加えて砲塔旋回速度、砲昇降速度ともに良好で、もちゃもちゃすることなく狙いをつけてすぐ発砲できるのも嬉しい点です。タランは攻撃力こそトップクラスですが前線は張れないし、撃たれないように後ろにいたら射線を通すのも難しくなる、なんとも微妙な立ち位置の車両だと思います。適度な距離を保ちつつ戦いましょうね。そんな感じで紹介は以上。戦闘に戻りましょう。というわけで予定通り AB 間の場所までやってきました。このマップだと僕たちはここに来ることが多いんだよね。代わりに C 拠点には行ったことがないんですよね。戦いにくいから行く旨味がないのだ。敵が近づいてくる音が聞こえるのだ。近すぎて隠れる暇もなさそうです。しょうがないのだ。下手に動くとバレそうだからこのまま迎え撃つのだ。 M60A1 ライス撃破しました。あの感じだと僕たちはバレてなかったのだ。まだ敵さんが来てる可能性もあります。注意警戒しましょう。なんか遠くの方で動いてる音が聞こえる気がするんだよね。周囲にはフレンドさんしかいないので敵車両で間違いないでしょう。まあさすがにこの遠さだったら敵も気づいてないと思うのだ。絶えず動いてはいるのでもうそろそろ出てくるとは思うんですが、見逃すわけにもいかないからじっくり待つのだ。おっと、方針が出てきましたよ。塀だけ壊してちょっと覗いたみたいだけどあんまりいいのないのだ。ナイスです。レオパルド A1A1 撃破。少しカットしまして、 A 拠点側に敵車両がいるらしく様子を見に来ました。フレンドも戦ってるけど敵に挟まれそうって言ってるのだ。急いで撤退しないと。あ、間に合いませんでしたね。そもそも僕たちの位置的にどうすることもできなかったのだ。敵車両はそのまま進んでくるようです。やったのだ、ショットカルガレット撃破。 A 拠点側にまだ敵車両がいるようなので攻撃しに行きましょうか。味方と対峙してるようだから後ろが取れるかもなのだ。敵車両発見です。出ます。なんでこっち見てるのだ。あいつはエスパーなのだ。だいぶ悔しいですがしょうがありません。リベンジしに行きましょう。やつは僕たちを怒らせたのだ。やってやるのだ。キルログ情報では先ほどの敵さんがまだ A 拠点にいるようです。どこから見てるかわかんないからさっきよりも慎重に行くのだ。あれは敵さんじゃないですか。やっと見つけたのだ。後方の味方さんを狙っているようですね。社長しか倒せなかったけどターレットリングも壊せたから修理される前に詰めちゃうのだ。ターレットリングだけなら無理やり撃ってくる方もいるので確実に安全とは言えませんが、今が最大のチャンスかもしれないというのも事実なんですよね。やれる時にやらないとキルを取られるのだ。私たちの周りには味方さんたちが控えているので打ち損じても手厚い介護が受けれます。そんなもんいらないのだ、自分で解決できるし。と敵車両が出てきました。味
車 CV9030 やっつけたのだ。そしたらこのまま拠点占領もやってしまいましょうか。了解なのだ。無事占領も終わり、 B 拠点に向かおうとしているところです。一つしか取れてないし、いつ逆転されるかもわからないのだ。敵さんの数もあんまりいないので拠点を取るだけの簡単なお仕事ですね。その前にヴィヴァルト発見したんだけど、なんでこんな前に来てるのだ。まあ中央はガラ空きですし、他の味方さんに追いやられてきたって可能性もありますね。言ってもヴィヴァルトは内地できるから、それが目的かもしれないよね。何にしても私たちにとっては脅威です。ナイス撃破でした。 B 拠点に向かおうと思ったのですが、間に合いそうになかったのでデキリスまで来ちゃいました。フレンドが敵をスポットしてくれてるのだ。ですがフレンドさんもどこからか狙われているようです。私たちの方向から弾が飛んでくるようですね。そうなのだ。それじゃすぐに見つけるのだ。と、あそこに見えるのがそうじゃないです。遠目だったら見逃すところだったのだ。ナイスです。タイプ6級撃破しました。なんかスポーンしたての敵がいるみたいなのだ。またこっちから狙えちゃうね。稜線の裏みたいなのでちょっと移動した方が良さそうです。分かったのだ。僕たちは気づかれてないから美味しい位置を見つけるのだ。うまい具合に砲塔が見えてます。はは、連鎖が全くいらないからストレスフリーなのだ。そんなこんなで敵チームのチケットがなくなり戦闘終了。お疲れ様でした。お疲れなのだ。それでは戦闘結果です。非撃破数1、占領1、撃破数7、スコア2300でチーム内順位は1位でした。今回はスーパーボトムでしたが全然関係ありませんでしたね。タランは攻撃力だけは 9.0 以上あるのだ。防御なんて全く考えてない。走行の薄さも潔いし、怖いものなんて何もないのだ。こんな車両が課金で手に入るとかヤバすぎますね。初心者向けの車両ではありませんが、乗り慣れたら面白すぎます。まだ持ってなくて気になっている方がいましたら購入を検討してもいいかもしれませんね。僕的には割引が来たタイミングでいいと思うのだ。ではでは今日のところはここまで。ご視聴ありがとうございました。ありがとなのだ。